皆さんこんにちは。今回 e バイクで世界遺産巡りを企画した中島浩一です。どうぞよろしくお願いします。私は現在伊勢崎市にて車両販売 e バイク正規販売代理店レンタカー事業を展開する中島商店伊勢崎ベースを経営しています。日頃から自社のサービスを利用して何か面白いことできないかなと考えていました。そんな時、世界遺産関連の仕事をしている友人から富岡製糸場の入場者が減っていると聞いたのです。富岡製糸場の入場者は世界遺産に登録された平成26年に133万人から平成30年には52万人と激減。富岡製糸場の長期にわたる修復保全工事も原因らしいですが、駐車場や移動手段にも課題がありそうです。私自身富岡は何度も訪れて、とても素敵な大好きな街です。レトロな食堂でご飯を食べたり、群馬らしくない山並みを見ながらドライブしたり、懐かしい風情の裏路地を徘徊して癒された街。この街で何か面白いことできないかなと考えました。そこでひらめいたのが自転車散歩でした。私は2006年5月に心臓発作、心筋梗塞を発症しました。心臓バチスタ手術で現在なんとか普通に生活できる状態になりましたが、第一種三級の障害者となり、後遺症として難聴となってしまいました。術後、自転車に乗るリハビリを勧められ、どうせなら楽しむためにちょっと離れた町に折りたたみ自転車を車に乗せて冒険の自転車散歩に出かけました。知らない街角を自転車で走り抜け、地元の人とおしゃべりをして、おいしいものやきれいな風景を体験した自転車散歩の楽しかったことを思い出したのです。以前から興味のあったクラウドファンディング説明会に参加したときに、この街中活性化事業プランを知りました。街中活性化という言葉を聞いたとき思い出したのが映画都の利息でござるです。仙台藩吉岡塾が廃れていくのを見ていらずに立ち上がった地元の商人たちの実話。街の活性化はやっぱり地元の人たちがやらないと根付かないんだよなぁとぼんやり考えていました。そして地元の方と共同して自転車散歩を仕掛けたらどうだろうと思いました。富岡市街地は古い街並みで道路は狭く、駐車場も遠く、街中周遊観光バスのコースは限られています。点在する観光スポットの移動には自家用車か観光タクシーを使うしかありません。そこで e バイクです。 e バイクとは電動モーターが人間を補助してくれる電動アシスト付き自転車と電動モーターで走るスクーターのことです。電動アシスト自転車はすでに町中観光物産乙女ちゃん家でレンタルをしていますが、告知不足のせいか残念ながら利用者は少ないそうです。今回提案するのは e バイクに乗ることを目的とした事業です。世界遺産巡りを e バイクでするのではなく、 e バイクで世界遺産巡りをする似たような言葉ですが、意味合いは180度違います。自転車は今ブームです。競技志望の赤城山や榛名山を登るヒルクライムが話題ですが、富岡で行っている妙義ビューライドのような自転車で走りながら地域を楽しむイベントも増えています。 e バイクなら普段あまり自転車に乗らない人や私のように体にハンディがある方でも楽に快適な走行が可能です。のんびり風や光や風景を楽しみながら市街地から離れ、博物館や神社を巡るツーリング気分も簡単に体験できます。その上、適度にお腹が空いて名物を美味しく食べることもできるでしょう。また出川さんの人気テレビ番組充電させてもらえませんかで使っているような電動スクーターもご用意しました。市街地から郊外へいつもと違った乗り物で非日常的な旅気分をためと楽しめるように仕掛けていきます。余談ですが、弊社で e バイクに試乗した人たちはみんなニコニコ笑顔で戻ってきます。人を笑顔にする乗り物です。
そんな乗り物なんですね。これデメリットである古い街並みの細い裏路地、不便な交通網が e バイクによって魅力的な観光資源になるのです。この事業の大きな目的は、地域の商工事業者、観光事業者と共同し e バイクレンタル事業を展開することで、観光客の移動手段を提供し誘約を図り、観光振興と地域活性化を目指すこと。具体的な方法として、地元の既存店舗が e バイクレンタル事業をサイクルステーションとして取り次ぎ店契約を結び、私がレンタル用の e バイク及び e バイク予約管理システムを貸し出し、メンテナンスを提供して一緒に事業を行っていきます。事業モデルを紹介します。取り次ぎ店には管理システム、メンテナンス代金として月会費を支払っていただきます。利用者からのレンタル代金は全て取り次ぎ店収益となります。取り次ぎ店の基本的業務は貸し出し返却における接客と集金だけなので、通常業務への負担は少ないです。私は運営主体として e バイク及び e バイク予約管理システムの貸し出し、レンタル運営ノウハウを取り次ぎ店に提供、メンテナンスや保険などを一括で管理します。利用者は本システムにユーザー登録、予約を行い、取り次ぎ店で e バイクを借り、料金を支払い、街を楽しんでいただきます。地元の商店企業が友人サイクルステーションとして地域を盛り上げていきます。本事業でウェブサイトを制作運営して、e バイクレンタル予約取り次ぎ店本業の情報広告も掲載し、 e バイク事業そのものが取り次ぎ店の広告宣伝として機能させます。地元の企業や店舗が繁盛するからこそ街中が達成していくと考えています。期待できる効果としては、 e バイクで世界遺産や古い街並み、他の観光施設への移動手段そのものを楽しむ観光として新たな観光需要を喚起する。それと e バイクによって観光客の回遊性を増し、街中が賑やかになる。以上の2点です。この地図は上州富岡駅から直線距離を表しています。貫先神社まで 3.5 キロ、自然史博物館まで 3.7 キロ、今話題のこんにゃくパークだって4キロです。ちょっと足を伸ばして道の駅妙義まで道なりに行って14キロ、高低差は300メートルもありますが、 e バイクなら楽にツーリングできます。従来の観光客を現地に連れて行く八形観光を e バイクを含めた地域の観光事業者や地元の商業事業主が独自のアイデアで観光客を呼び込む着地型観光へ変えていくことが可能です。地産地消の旅が提供でき、地域の振興につながると観光庁でも、着地型観光を推進しています。ここでしか味わえない富岡の地元の魅力を発信していきたいです。状況的には追い風が吹こうとしています。来年3月には世界遺産センターがオープン、カフェや展示スペースも設置予定の倉庫群の活用は観光客増加が期待できます。さらに来年春には群馬デスティネーションキャンペーンが始まります。また富岡市は日本版 DMO 法人取得の動きもあるとお聞きしました。始めるにはナイスなタイミングだと思います。事業のスケジュール、事業経費、レンタル料金の案はこの表の通りです。これから地元の方と協議して魅力あるリターンなどを考えていきたいと思います。 e バイク予約管理システムとは、レンタカー事業のノウハウを生かしたシンプルで使いやすいシステムを構築。お客様は本システムをインターネット経由で e バイクを簡単に予約、取り次ぎ店にはメールで予約をお知らせ、予約内容を確認、その準備、貸し出し業務を行います。一連の業務が全てスムーズに行えるシステムとなっています。お客様のために地元ならではの情報を記載したツーリングマップを制作し、群馬観光アプリ絹めぐりの有効利用、ソーシャルネットワークシステムでの情報発信などを通してお客様の満足度を満たし、また富岡に帰ってこようと思っていただけるよう共同バックアップしていきます。あとはアイデアと実行力です。
E バイクはあくまでもアイテムの一つにすぎません。これをいかに活用していくかは地元の方々の熱意とアイデア、行動力です。私は運営主体として E バイクを売ってなんぼではなく、一緒に考え楽しみ実行し喜びを共有したいと考えています。仙台藩吉岡塾の商人のことを思い浮かべ、地元企業商店の皆さんとともに観光客、地域、街中が活性化して三者皆ハッピー、三方四時の考え方の精神を忘れずに楽しく進めていきたいと思います。以上です。ご清聴ありがとうございました。